よしよしよし。おったね。よいしょ。おう。ごめん。はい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 。なんやこれ。放流アマゴさんでした。放流がおるんか、こんなとこ。何にもかけてこんね。うわ、おった。肌巻きか。肌巻きで釣れるのかこれ。ほう。刀肌巻きで釣れる。まだ追ってくるのお前。はよし。肌巻きで釣れるんだ。おしは天然。美しい。どれごめんね、砂まみれ。立派。肌巻きか。めちゃめちゃ綺麗や。いいサイズやし。ほいもう全然違うね、養殖と。綺麗。ほい肌巻きで釣れるわけね。はい、ありがとう。